第六天魔王織田信長、貴様天下人の女になる気はないか。ゆえ俺が貴様を助けるためにどんなに愚かなことをしても貴様はそれを許すと。貴様を誠の天下人の女にしてやる。ついてこい。貴様のような大うつけ初めて会ったわ。貴様がどんな女かこれからじっくりと確かめてやる。休息など無用だと思っていたが、貴様が隣にいるなら悪くないものだな。こんな感情を俺に教えておいてただで済むと思うな。今宵は朝までそばにいろ。どれほどの軍勢が相手だろうが、貴様はこの俺が必ず生かす。だから笑っていろ。出かける。付き合え。行き先はどこでもいい。貴様がそばにいるならな。俺の隣で俺だけのために笑え。少し寝る。貴様も仕留めの中で俺の腕に囚われていろ。俺はこの先も己の大望のためこの命を使い潰す。貴様はそばを離れずに見届けろ。相変わらずの跳ねっ返りだな。貴様ほどのじゃじゃ馬そうはおらん。その勝ち気な目を見るたび思い出す。俺をも臆せぬ貴様のその気質に惹かれたのだと。貴様といると新たな発見ばかりだ。愛などという情がこれほど揺らがぬものだとは。貴様を欲する劇場は日ごと深まって底がない。彼氏になってもそれは変わらん。顔を上げろ。戦場であろうと貴様は俺だけを見ていればいい。恐怖など一筋も感じぬうちに勝利の美酒に酔わせてやろう。貴様のおかげでよく眠れた。おはよう。金平糖だ。くれてやる。俺のそばで少し休憩しろ。今宵はこの俺が貴様に膝枕してやる。驚いてないでそばへ来い。人の情ほど儚いものはない。だがそれでも貴様の心は美しい。笑顔も瞳も何もかも俺のものであり続けろ。得がたい女をこの腕に抱いているのだと思い知った。このぬくもりを手放すつもりはない。貴様も生涯決してこの手を離すな。俺の前でかしこまるな。いつもの貴様の方がこの俺が面白いからな。貴様の部屋で飲む茶はなかなか美味だ。褒めてやる。今日は俺が貴様をくつろがせてやる。身も心もな。だから来い。からかったぐらいでむくれるな。ほら金平糖をくれてやる。だから笑え。貴様は死ぬな。何があろうと生き抜け。俺は貴様を気に入っている。この身が果てても構わない程度にはな。この乱世に確かなものなど何もない。そう思っていた。貴様に会うまでは
今は一つ永遠を知っている貴様への思いだ。